香川県のオリーブオイルを正しく評価するということが目的で始めた制度なので、基本的には香川県の生産者の皆さんのオイルを今のところは分析しています。所長何？特に所長が認める場合は県からもちょっと受け入れをすると、まあ、あ、そうですか。で、まあ、業界員の、ね、訓練にもなるなと思いましてね、そういう時もありました、はい。